どうもパワハイです。さあ毎週月曜恒例の観戦試合シリーズですが、今日はタッチの明星学園対 H2 の千川高校という足立満作品の主人公対決です。ぜひお楽しみください。どうぞ。阪神甲子園球場です。高校チーム対専攻チーム、この一戦をお送りいたします。高校チームの先発は右の国見、専攻チームの先発は右の上杉、この両投手の投げ合いです。さあ間もなく試合開始となります。右の国見マウンドに上がりました。今日は配球にも注目したいと思います。まずは1回の表、トップバッターは工藤。第1球投げた、アウトコース高め、ボール。第2球投げた、ストライク。投げた、インロー際どい球、ボール。第4球を投げました、チェンジアップ空振り。さあ投球は5球目、投げました、打ちました、切れていきます、ファール。第6球を投げました、見送ってボール。第7球を投げました、打った、痛烈な当たり。ショートから一塁送球、佐賀は軽快な守備を見せました。バッターは2番丸山。第1球投げました、見送ってストライク。第2球投げた、引っ張った、ファールボール。追い込んでから投げた、ボール低め。次は4球目、投げた、ボール。第5球投げた、内角ボール球打った、ピッチャー返し、ピッチャーから一塁送球、アウト。これで2アウト、ランナーありません。バッターはピッチャー上杉。ストレートはボール。第2球投げた、打った、引っ張った、レフト線にボールが飛んでいますがファール。第3球を投げました、ボール。投球これから4球目、4球目ストライク、キレのある変化球。投球これから5球目、チェンジアップはボール。さあ6球目投げました、打ちました、柳取った、アウト、スリーアウト、チェンジ。国見まずは初回をきっちり3人で仕留めました。右の上杉マウンドに上がります。どういった立ち上がりを見せるか。1回の裏、高校チーム攻撃に入ります。先頭バッターはキネ、投げました、アウトロー。ストレートは外れてボール。第2球投げました、打った、打球はセカンドの左、久保田。ボールを取る、ボールはファーストへ、アウト。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは2番柳。第1球外れた、ボール。第2球投げました、カーブはボール。第3球を投げた、打ちました、フラフラッと上がった、広瀬余裕があります、掴みました。これで2アウト、ランナーありません。バッターはピッチャー国見。第1球投げた、見送ってボール。第2球投げた、ストライク。第3球を投げた、打った、ライト前進、掴んで、これで3アウトになります。上杉無難な立ち上がりです。2回の表、先行チーム攻撃に入ります。トップバッターは松平、直球ストライク、いきなり152キロ。第2球投げた、打った、ファールボール。第3球を投げました、一つ外してボール。
投球これから4球目。高速スライダー、空振り三振、三振に仕留めました。バッターは5番広瀬。投げました、初球から打ってった、当たり損ねはショートゴロ、一塁送球アウト。これでツーアウト、ランナーありません。バッターは6番久保田。第1球投げました、高速スライダー決まってストライク。まずは決めてきました。第2球投げました、インコース低め、変化球は外れてボール。第3球を投げました、ボール。第4球を投げた、ボール。第5球投げた、打ちました、ピッチャーは正面、一塁送球アウト。スリーアウトチェンジ。国見この回ピシャッと3人で抑えています。2回の表が終わって0対0です。2回の裏、高校チーム攻撃に入ります。この回の先頭バッターは野田、見送ってストライク、いきなり152キロ。第2球外角高め、ボール。投げた、直球見送ってストライク。投球これから4球目、引っ張った、ファール。投げた、ボール。第6球は打ちました、上杉掴んだ、アウト。野田いい当たりでしたがピッチャー正面、これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは5番三川。低めのボール引っ掛けた、レフトフライ、飛距離は出ていません。取りました、これでツーアウト、ランナーありません。右バッターボックスは6番大竹。第9投げた、外れた、ボール。第2球投げました、ボール。第3球を投げました、見送ってボール。第4球を投げました、4球目空振り、伸びのあるストレート。さあ投球は5球目、投げました、直球ストライク、インローへ。投げました、結局外れてフォアボール。バッターは7番井上。第1球内角低め、外れてボール。さあ次の投球、見送ってストライク。第3球を投げた、打ちました、1、2塁間の打球、久保田ボールを掴んだ、セカンドから1塁送球アウト。スリーアウトチェンジ。1塁ランナー大竹残塁に終わりました。2回の裏が終わりまして0対0です。3回の表、先行チーム攻撃に入ります。この回のトップバッターは中尾、打ちました、初球打ち、左中間へのフライですが掴みました。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは8番池田。第9投げた、見送ってストライク。さあ次の投球、投げた、ボール。投げた、アウトロー、空振り、ワンボールツーストライク、追い込んでいます。追い込んで投げた、チェンジアップはボール。次は5球目、アウトコース低め、外れてボール。第6球を投げました、ストライク、見逃し三振。バッターは9番中島。第9投げました、ストライク、まずは入れてきました。初球ストライクから第2球投げました、低め、外れてボール。投球はこれから3球目、ストレートはボール。第4球を投げました、変化球はボール。投げました、打ちました、セカンド後方だ、柳下がっていった、落下点に入りました。取ってこれで3アウトチェンジ。国見下位打線を三者凡退、0点に抑えています。3回の表が終わって0対0です。3回の裏、高校チーム攻撃に入ります。先頭バッターは島、決まってストライク。
初球空振りから、投げた、ボール。第3球を投げた、ボール、外へ。第4球はボール。第5球投げた、打ちました。これは平凡なレフトフライ、取りました。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは9番杉山。第9、ボール。第2球投げた、2球目ストライク。第3球を投げた、3球目ストライク。バッター追い込まれました。第4球はストレートはボール。投げました、ボール。さあ6球目、流し打ち、広瀬取った、一塁へ送る、上杉取ってアウト。これでツーアウト、ランナーありません。投げました、初球外れてボール。第2球投げました、外れた、ボール。投げました、見送ってボール。第4球を投げました、外をストライク。少し意識しすぎたか。第5球投げた、ここは選んでフォアボール。バッターは2番柳。第1打席はファーストフライに倒れています。第2球投げた、カーブ見送ってストライク。バッター追い込まれました。第3球をランナー走った、投球ボール、キャッチャー2塁へ、これは悠々セーフ、盗塁成功です。先ほどのプレーです。第4球を投げた、ボール。第5球投げた、打った、流し打ち、一塁送球、広瀬ファインプレーが光りました。スリーアウトチェンジ。さあリプレーです。上杉、最後はバックに助けられました。試合はこれから中盤4回に入ります。この回の先頭バッターは工藤。最初のバッターボックスはショートゴロに倒れています。第2球投げた、アウトロー、際どい球、ボール。第3球を投げました、ボール。次が4球目、投げました、決まった、ストライク。第5球投げました、打った。第6球を投げました、空振り三振、低めの変化球でスイングアウトを取りました。第9投げました、ボール。第2球投げた、打ちました。第3球を投げた、打ちました、三遊間のゴロ、井上ボールを取る、一塁へ送る、アウト。これでツーアウト、ランナーありません。バッターはピッチャー上杉。第9外れた、ボール。第2球投げた、2球目空振り。投球はこれから3球目、打った、フラフラっと上がった、サード落下点に入りました、取りました。これでスリーアウト。国見、この回も完璧なピッチングです。高校チーム、この回はクリーンナップからの攻撃になります。先頭バッターピッチャー国見、打ちました、ファールボール。流し打ち、どうだ、広瀬掴んだ、上杉取ってアウト。これでワンアウト、ランナーはありません。初球打ち、流した、スタンドに入りました、ファール。第2球投げた、ボール。投げた、打ちました、三遊間の当たり、一塁送球、アウト。
これで2アウト、ランナーありません。バッターは5番サンガマ。第1打席はレフトフライに倒れています。見送ってボール。第2球投げました、ストライク。第3球を投げました、流し打ち、スタンドに入りました、ファール。次は4球目投げました、打ちました、長尾ボールを掴んだ、ボールはファーストへ、一塁セーフ、セーフ、セーフ。では改めてリプレイをご覧いただきたいと思います。右バッターボックスには大竹、最初のバッターボックスはフォアボール、二塁送球はどうだ、盗塁成功。高校チーム重要な場面で盗塁を決めてきました。第2球投げました、見送ってストライク、投げました、打った、内野ゴロ、セカンドこれは守備範囲内、アウト、スリーアウトチェンジ。リプレイをご覧ください。高校チーム得点圏にランナーを送りましたが先制点には至りません。4回までが終了しまして0対0です。5回の表先攻チーム攻撃に入ります。トップバッターは松平、アウトコース高めいっぱい、ストライク。さあ次の投球投げた、スローカーブ、ボール。第3球を投げた、ボール、低め。第4球は決まってストライク。さあ投球は5球目投げた、ボール。第6球は打ちました、クリーミー、取った、アウト。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは5番広瀬、最初のバッターボックスは内野ゴロに倒れています。初球を打ちました、ファースト左横のフライになりました、掴みました、これで2アウト、ランナーありません。右バッターボックスは6番久保田、最初のバッターボックスはピッチャーゴロに倒れています。さあ次の投球投げた、打ちました、ファール。第3球を投げた、打った、第4球を投げました、ボール。第5球投げました、高速スライダー、ボール、内角高め。第6球を投げました、低め、ボール球打った、セカンド右横のフライになりました。柳、落下点に入った、取ってアウト、スリーアウトチェンジ。クリミ、ここまで素晴らしいピッチングを見せています。5回の裏高校チーム攻撃に入ります。先頭バッターは井上、最初のバッター初球を打った、一、二塁間の当たり、アウト。これでワンアウト、ランナーはありません。左バッターボックスは8番島、第1打席はレフトフライに倒れています。投球これから2球目、インコース、直球は外れてボール。第3球を投げました、ストレートはボール。投げました、4球目ストライク。さあ投球は5球目投げた、外れてフォアボール。バッターは9番杉山、最初のバッターボックスはファーストゴロに倒れています。第2球投げた、ストレート見送ってストライク。第3球を芝スタート、外れた、キャッチャー二塁送、盗塁成功。高校チーム大事な場面で盗塁を決めました。第4球を投げた、打ちました、左中間へ持っていきましたが取りました。これで2アウト、ランナーは2塁変わりません。第1球ボール、投球これから2球目、カーバーストライク。第3球を投げた、ボール。第4球を投げた、ストライク。第5球
投げました。ボール。さあ6球目。見逃し三振。先ほどのプレーです。高校チーム二塁までランナーを進めましたが先制点を挙げられませんでした。前半が終わりまして0対0です。ゲームはこれから後半6回に入ります。この回のトップバッターは長尾。第一打席はセンターフライに倒れています。投球これから2球目。もう第3球はストライク。第4球は打った。ショート右への打球。サンガはボールを取る。一塁へ送る。アウト。これでワンアウト。ランナーはありません。右バッターボックスは8番池田。第1球投げました。アウトコース高め。高速スライダー外れてボール。第2球投げました。2球目ストライク。第3球を投げました。インコース空振り。投球これから4球目。打ちました。次は5球目投げました。外れた。ボール。さあ6球目投げた。ボール。低め。第7球を投げた。変化球。空振り三振。バッターは9番中島。第1打席は内野フライに倒れています。投げた。初球外れてボール。第2球投げた。ストレート決まってストライク。第3球を投げた。チェンジアップはボール。第4球を投げました。打ちました。セカンドの頭上。セカンドを落下点。掴んでこれで3アウトになります。国見この回も素晴らしいピッチングです。高校チームこの回は上位打線から始まります。トップバッターは柳。今日はファーストフライとファーストゴロ。初球ファールから投げました。打った。ショート右横のフライになりました。中島バックしていった。余裕があります。掴みました。これでワンアウト。ランナーはありません。バッターはピッチャー国見。第9打ちました。第2球投げました。ストレートはストライク。バッター追い込まれました。第3球ボール。第4球を投げました。インコース低め。空振り三振。バッターは4番野田。今日はピッチャーゴロとショートゴロ。投げました。初球外れてボール。第2球打った。キャッチャー落下点に入りました。取ってこれで3アウトチェンジ。高校チーム三者凡退に倒れました。中盤まで終了しまして0対0です。ゲームはいよいよ終盤戦に突入します。この回の先頭バッターは工藤。今日はショートゴロと初球引っ張った。スタンドに入りました。ファール。第2球投げた。外のボール引っ掛けた。フラフラっと上がった。取りました。これでワンアウト。ランナーはありません。バッターは2番丸山。今日はピッチャーゴロとサードゴロ。初球は変化球に空振り。思い切って振っていきました。第2球投げた。見送ってストライク。変化球にキレがあります。投球は3球目投げた。1球外した。ボール。投球これから4球目。ボール。第5球投げた。膝元。ボール。さあ6球目投げた。打ちました。井上掴んだ。一塁送球。アウト。これで2アウト。ランナーありません。バッターはピッチャー上杉。第1球初球から打ってった。スタンドに入りました。ファール。1球目ファールから。第2球投げました。打った。左中間のフライ取りました。これで3アウト。国見この回も完璧な内容でマウンドを降りています。
7回の裏、高校チームラッキーセブンの攻撃に入ります。この回のトップバッターはサンナマ。第2球投げました、決まってストライク。バッター追い込まれました。投球はこれから3球目、1球外してボール。第4球を投げました、ボール。第5球投げました、ストレートはボール。さあ6球目、これは外れてフォアボール。先頭バッターしっかりと見極めました。投げました、1球目ストレート空振り、いきなり151キロ。一塁へ一つ牽制球を送りました。さあ次の投球、外角低めボール。第3球を投げた、見送ってボール。次は4球目、佐川走った、投球ボール、ボール、これは楽々セーフ、盗塁成功です。さあリプレイです。先行チーム外野は浅めの守備を取ります。インコースのボール右へ、アウト。広瀬そのままベースを踏んでアウト。高校チームなおもチャンスが続いています。さあこの勝負でゲームの流れを引き寄せるか。第2球投げた、アウトロー、チェンジアップ外れてボール。第3球を投げた、チェンジアップはストライク、バッター追い込まれました。第4球は打ちました、これは犠牲フライになるか、掴みました。佐川タッチアップ、ホームイン。ようやくゲームが動き始めました。1対0、高校チーム見事チャンスをものにしました。これで勢いがつきそうです。バッターは8番島、今日はレフトフライとフォアボール。投げた、打ちました、初球打ち、1、2塁間破った島、いいバッティングを見せました。今日初めてのヒットになりました。バッターは9番杉山、今日はファーストゴロとレフトフライ、ボール。まずはインコース低め。第2球投げた、ボール。第3球をランナースタート、打ちました、ヒットエンドラン。中島ボールを掴んだ、アウト、スリーアウトチェンジ。7回までが終了しまして1対0、高校チームここで先制です。8回の表、先行チーム攻撃に入ります。この回の先頭バッターは松平、今日は三振とピッチャーゴロ。投球これから2球目、決まった、ストライク、伸びのあるストレート。第3球を投げました、高速スライダー空振り。第4球を投げました、見逃し三振、ギリギリのところに決まった。バッターは5番広瀬、今日はショートゴロとファーストフライ。初球を打ちました、フラフラッと上がった、ショート落下点、取りました。これで2アウト、ランナーありません。バッターは6番久保田、今日はピッチャーゴロとセカンドフライ。投げました、初球高速スライダー空振り、キレのある変化球。第2球内角高め、ボール。投球は3球目、投げました、打ちました、ショート右の当たり、サンナは取った、ショートから一塁送球、アウト、スリーアウトチェンジ。国見完全試合達成なるでしょうか。高校チームこの回1番からの好打順になります。左バッターボックスはトップバッターの木根、決まってストライク、まずは見送りました。第2球空振り、第3球を投げました、外れた、ボール。次は4球目、投げた、打ちました、ショートの右、中島ボールを取る、一塁送球、アウト、これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは2番柳、これが4度目のバッターボックス。見送ってボール。第2球決まってストライク。
第3球ボール、第4球を投げた、インロー、カーバー外れてボール、第5球投げた、真ん中ストライク、投げた、打ちました、ライトへの打球掴みました、これでツーアウト、ランナーありません。バッターはピッチャー国見、第1球投げた、見送ってストライク、第2球投げました、見送ってボール、第3球を投げました、これは引っ掛けた、ボテボテの当たりはサードゴロ、アウト、スリーアウトチェンジ。高校チーム打順トップからでしたが、三者凡退で攻撃を終えています。8回までが終了しまして1対0です。さあいよいよ最終回、この回のトップバッターは長尾、先攻チームここで一つ形を作りたい、第2球ボール、投げました、外れた、ボール、第4球を投げました、打ちました、ファースト右への打球、アウト、大竹ベースを踏んでワンアウト、これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは8番池田、ここまで2打席連続三振、初球空振り、投球これから2球目、変化球はボール、第3球を投げました、打ちました、痛烈、抜けた、国見、これで完全試合は夢と散りました。さあワンアウトから同点のランナーが出ました。バッターは9番中島、第1球投げた、初球打ち引っ張った、ファールボール、第2球変化球はアウトローへ、ボール、第3球は低め外れてボール、第4球はストレートはボール、第5球投げた、打った、引っ張った、レフト線に飛んでいますがファールボール、第6球を投げた、空振り三振、打順はトップに帰って工藤、第1球投げた、ストライク、第2球投げた、アウトロー、際どい球、ボール、第3球ボール、さあ4球目、内角低め見送ってストライク、さあいよいよあと1球、投球これから5球目、ボール、投球はこれから6球目、三振、国見見事な完封勝利、高校チーム1点差で逃げ切りました。さあ本日のヒーローは2名、まもなくインタビューが始まります。本当に今日は2人とも大活躍でした。ご覧いただきましたように1対0高校チーム僅差で勝利しています。勝利投手は国見、敗戦投手は上杉、高校チーム今日は手に汗握るゲームを見せてくれました。この流れで次のゲームにも期待しましょう。実況担当は堂前秀夫で甲子園球場からお伝えしました。